じて。まもなく戦闘区域に入ります。総員第2種戦闘配置。ミーティングを始めます。モビルスーツの編成を協議してください。よろしく。モビルスーツを選択してください。モビルスーツのセッティングを行ってください。作戦エリアを表示します。総員第1種戦闘配置。モビルスーツ隊発進。6番機発進してください。